ここは JR 東海の品川駅。この動画では JR 東海ツアーズで発売されているずらし旅という旅行商品で、東京の品川駅から静岡市まで旅行してきたよ、というものです。JR 東海ツアーズの旅行商品ですが、あらかじめ指定した列車の情報を紐付けした交通系 IC カードを改札にかざし、普通に新幹線を利用するように入場していきます。改札を通過すると EX ご利用料が出てきました。そのずらし旅という商品は、春の大型連休の前後に購入でき、東京などから東海道新幹線を使って往復し、その滞在先における飲食や体験を一つだけ選ぶことができ、それらがパックになった商品です。同じく、JR 東海ツアーズで発売されているプラットこだまとの違いについて触れながら紹介していきます。こだま707号に乗車します。列車は、こだま号か光号が選べます。プラットこだまでは、こだま号しか選べません。座席は普通車指定席またはグリーン車が選べます。これはプラットこだまも同様ですね。今回の旅行は日帰りですが、現地で宿泊をした場合でも、往復乗車できます。宿泊した場合の宿泊代は、含まれていません。プラットこだまでは、基本的に片道1回、または往復で旅行契約は終了します。なお、プラットこだまでついてくるドリンクと、交換できるサービスは、この商品に入りません。プラットこだま同様、通常乗車券及び特急券で、乗車する場合の合計額よりも、割引になっています。ですか、旅行の取り消しなどには制限があります。どちらもインターネットで購入することができ、先ほどのように EXIC を使った場合のように改札を通過することができます。この商品は、春の大型連休に予定されている旅行を、それなりに便利で安い旅行商品を展開することにより、ピークシフトをしてもらうよう図られて登場したものです。先ほどのように、プラットこだまにあるドリンク引換券は、ありませんが、現地での体験や飲食と、交換できるクーポンがあるため、その分コスパがいいとも言えます。なお、この商品は東京から静岡まで大人一人往復でおよそ1万2000円くらいです。プラットこだまの普通車プランなら、片道6000円を下回る価格設定なので、体験や飲食ができるクーポンの分が丸々お得ということになります。体験は、レンタルサイクルや様々なアクティビティ、遊覧船に乗ることや、工芸品を作る体験などいろいろありますが、この旅行で何を選んだのかは、動画の終盤でお知らせします。静岡では、静岡鉄道の1日券を購入し、その時に行われていた、僕のヒーローアカデミアというアニメの、ラッピング列車や、駅の案内板、パネルなどの写真を取り集めていました。なお、ピンクと黄色は運休でした。その後に、静鉄バスに乗って、世界文化遺産の美保の松原や、東海大学の水族館を、見学しました。予約がないと入場できないこの施設。予約は、していませんでしたので、表の施設などを見学しました。途中清水灯台を見物し、駿河湾と富士山の光景を、堪能していました。お昼は近くのスーパーで食材と、飲み物を調達し、時間の許す限り鉄道の、動画などを撮影していました。
もろもろ1日活動を終えて、その旅行商品の特典であるクーポンを使います。静岡駅に直結する駅ビルの中にあるこちらのお店に入ります。季節のお寿司が10個とお味噌汁、そして特典の湯飲みももらえます。帰りの列車は光号を選択しました。品川まではわずか54分という速さ、行きのこだまは74分でしたので、20分速達ということになります。前段でも紹介したように、こだま以外にも Hカリを選べるのも魅力、そして様々な体験や食事からクーポンを選べ、お土産がつくものも、ピークシフトに特化した、このずらし旅、他の地域へのお出かけにもぜひおすすめです。動画を最後までご覧いただきありがとうございました。